も、ケンケンチャンネルキャンプ TV です。今日紹介するキャンプギアはこちら。はい、こちらユニフレームのファイヤーグリルです。はい、ユニフレームのねファイヤーグリルなんですけども、非常に評価が高くてですね、使い勝手のいいものになってますね。3ウェイかな、焚き火、焚き火とバーベキューと、あとダッチオーブン料理ですね。この3つが使えます。まあ他にも用途はあると思うんですけどね。はい、一応全部ねステンレス製になってまして、非常に頑丈な作りになってます。一応ね、自分は焚き火台はもう一つのユニフレームのネットが上についてるタイプの焚き火台、そちらを焚き火台に使って、こっちは主にダッチオーブンの料理とかに使ってます。それでは、こちら詳細見ていきましょう。はい、セット内容はねこんな感じになってます。これがね足、網ですね。はい、焼き網。あとこれが中敷きですね。はい、これ中敷きで本体って感じですね。この4点から構成されてます。でもこの中敷きはね使っていくうちにヨレヨレになってきちゃうんですけど、特に問題なく使えます。裏返しにしたりして、このヨレ具合を調節しながら使うっていうんですかね。そういう感じです。はい、じゃあ、組み立てます。はい、じゃあまずこれね、足を組み立てていきます。一応ね矢印が書いてあるんで、最初はね分かりやすいと思うんですけども、矢印の方向に傾けていく感じですね。こうやってね。はい、よいしょ、よし、こういう感じですね。はい。で、この支えの部分をね開いてって、こうですね。はい、こういう感じですよ。ちょっと UFO キャッチャーのアームみたいな感じですね。はい。でこれに、さっきの本体ね、これ乗せていきます。はい、こういう感じですね。最後にねこの焼き網を置きます。焼き網はこのようにね斜めに置いていきます。これが一応使用時のね、形となります。でですね、今回はヘビーロストロの方も、紹介します。ヘビーロストロってのは要するにダッチオーブンを使うときに、この網の上にダッチオーブンを置いちゃうと網がしなっちゃうんですよね。弱いんで、はい、あくまでもこれは焼肉用とかなんで、こちらの頑丈なこの太さね、かなり重いです。これを上に置くことによってダッチオーブンを乗せられるということですね。はい、こういう感じですね。はい、ちなみに人によってはね、この網の方がね焼肉した後に洗いやすいんですよ。落ちやすい。だからあえてこっちの網でバーベキューをする人もいるようです。で今回は実際にこれを炭を入れてねちょっと料理をしてみようかなというところで、この後ねちょっと火起こしの方入ります。はい、炭に火つきましたんで肉焼いていきますよ。今日は、こちらです。アンガス牛アメリカンビーフのカルビです。これ焼いていきますよ。はい、どうですかこれ。めっちゃうまそうでしょ。ほら。はい、じゃあ肉食べていきます。今日はね夢ピリカですね。これで飯食います。いただきます。うまっ。はい、じゃあねダッチオーブンもやっています。ヘビーロストロを使ってしっかりと置けてます。ローストポークを作っていますので、こちらも食していきます。はい、美味しそうにできました。詳細はね
料理の方の動画に上げてますのでチェックしてください。はい、これいかがだったでしょうか。ユニフレームのファイヤーグリル。今日はね2通りのね、やつをやったんですけども、1個はこのねダッチオーブン、ヘビーローストを使ってのダッチオーブン料理と、普通のこれね粉網を使ってのバーベキューですね。はい、いろんな用途も使えるし、何しろこのね丈夫、しっかりしてるってところがかなりポイント高いです。はい、専用のバッグとかも一応売られてるんで、持ち運びもね、自分は持ってないんですけども、持ち運びもしっかりと考えられてます。気になった方はチェックしてみてください。以上、ケンケンチャンネルでした。ご視聴ありがとうございます。はい、こういう感じですね。最後にねこの焼き網を置きます。焼き網はこのようにね斜めに置いていきます。これが一応使用時のね、形となります。でですね、今回はヘビーローストロの方も、紹介します。ヘビーローストロってのは要するにダッチオーブンを使うときにこの網の上にダッチオーブンを置いちゃうと網がしなっちゃうんですよね。これ弱いんで、はい、あくまでもこれは焼肉用とかなんで、こちらの頑丈なこの太さね、かなり重いです。これを上に置くことによってダッチオーブンを乗せられるということですね。はい、こういう感じですね。はい、ちなみに人によってはね、この網の方がね焼肉した後に洗いやすいんですよ。落ちやすい。だからあえてこっちの網でバーベキューをする人もいるようです。で今回は実際にこれを炭を入れてねちょっと料理をしてみようかなというところで、この後ねちょっと火起こしの方入ります。はい、炭に火つきましたんで肉焼いていきますよ。今日は、こちらです。アンガス牛アメリカンビーフのカルビです。これ焼いていきますよ。はい、どうですかこれ。めっちゃうまそうでしょ。ほら。はい、じゃあ肉食べてきます。今日はね夢ピリカですね。これで飯食います。いただきます。うまっ。はい、じゃあねダッチオーブンもやっています。ヘビーローストロを使ってしっかりと置けてます。ローストポークを作っていますのでこちらも食していきます。はい、美味しそうにできました。詳細はね、料理の方の動画に上げてますのでチェックしてください。はい、これいかがだったでしょうか。ユニフレームのファイヤーグリル。今日はね2つですね。はい、焼き網。あとこれが中敷きですね。はい、これ中敷きで本体って感じですね。この4点から構成されてます。でこの中敷きはね使っていくうちにヨレヨレになってきちゃうんですけど、特に問題なく使えます。裏返しにしたりしてこのヨレ具合を調節しながら使うっていうんですかね。そういう感じです。はい、じゃあ、組み立てます。はい、じゃあまずこれね足を組み立てていきます。一応ね矢印が書いてあるんで最初はね分かりやすいと思うんですけども、矢印の方向に傾けていく感じですね。こうやってね、はい、よいしょ、よし、こういう感じですね。はい。で、この支えの部分をね開いてってこうですね。はい、こういう感じですよ。ちょっと UFO キャッチャーのアームみたいな感じですね。
はい。で、これに、さっきの本体ね、これ乗せていきます。はいどうも、ケンケンチャンネルキャンプ TV です。今日紹介するキャンプギアはこちら。はい、こちらユニフレームのファイヤーグリルです。はい、ユニフレームのねファイヤーグリルなんですけども、非常に評価が高くてですね、使い勝手のいいものになってますね。3ウェイかな、焚き火、焚き火とバーベキューと、あとダッチオーブン料理ですね。この3つが使えます。まあ他にも用途はあると思うんですけどね。はい、一応全部ねステンレス製になってまして、非常に頑丈な作りになってます。一応ね、自分は焚き火台はもう一つのユニフレームのネットが上についてるタイプの焚き火台、そちらを焚き火台に使って、こっちは主にダッチオーブンの料理とかに使ってます。それでは、こちら詳細見ていきましょう。はい、セット内容はねこんな感じになってます。これがね足、網ですもういるようです。で、今回は実際にこれを炭を入れてねちょっと料理をしてみようかなというところで、この後ねちょっと火起こしの方入ります。はい、炭に火つきましたんで肉焼いていきますよ。今日は、こちらです。アンガス牛アメリカンビーフのカルビです。これ焼いていきますよ。はい、どうですかこれ。めっちゃうまそうでしょ。ほら。はい、じゃあこの焼き網を置きます。焼き網はこのようにね斜めに置いていきます。これが一応使用時のね、形となります。でですね、今回はヘビーロストロの方も、紹介します。ヘビーロストロってのは要するにダッチオーブンを使うときに、この網の上にダッチオーブンを置いちゃうと網がしなっちゃうんですよね。これ弱いんで、はい、あくまでもこれは焼肉用とかなんで、こちらの頑丈なこの太さね、かなり重いです。これを上に置くことによってダッチオーブンを乗せられるということですね。はい、こういう感じですね。はい、ちなみに人によってはね、この網の方がね焼肉した後に洗いやすいんですよ。落ちやすい。だからあえてこっちの網でバーベキューをする人、肉食べてきます。今日はね夢ピリカですね。これで飯食います。いただきます。うまっ。はい、じゃあねダッチオーブンもやっています。ヘビーロストロを使ってしっかりと置けてます。ローストポークを作っていますので、こちらも食していきます。はい、美味しそうにできました。詳細はね、料理の方の動画に上げてますのでチェックしてください。はい、これいかがだったでしょうか。ユニフレームのファイヤーグリル、今日はね2通りのねやつをやったんですけども、1個はこのねダッチオーブン、ヘビーローストル使ってのダッチオーブン料理と、あとこれが中敷きですね。はい、これ中敷きで本体って感じですね。この4点から構成されてます。でこの中敷きはね使っていくうちにヨレヨレになってきちゃうんですけど、特に問題なく使えます。裏返しにしたりして、このヨレ具合を調節しながら使うっていうんですかね、そういう感じです。はい、じゃあ、組み立てます。はい、じゃあまずこれね足を組み立てていきます。
一応ねこう矢印が書いてあるんで最初はねこう分かりやすいと思うんですけども、こう矢印の方向にこう傾けていく感じですね。こうやってね、はい、よいしょ、よし、こういう感じですね。はい。で、この支えの部分をね開いてってこうですね。はい。まあこういう感じですよ。ちょっと UFO キャッチャーのアームみたいな感じですね。はい。でこれに、さっきの本体ね、これ乗せていきます。はい、こういう感じですね。最後にね、はいどうも、ケンケンチャンネルキャンプ TV です。今日紹介するキャンプギアはこちら。はい、こちらユニフレームのファイヤーグリルです。はい、ユニフレームのねファイヤーグリルなんですけども、非常にこう評価が高くてですね、使い勝手のいいものになってますね。3ウェイかな、焚き火、焚き火とバーベキューと、あとダッチオーブン料理ですね。この3つが、使えます。まあ他にも用途はあると思うんですけどね。はい、一応全部ねこうステンレス製になってまして、非常に頑丈な作りになってます。一応ね、自分は焚き火台はもう一つのユニフレームのネットがこう上についてるタイプの焚き火台、そちらを焚き火台に使って、こっちは主にダッチオーブンの料理とかに使ってます。それでは、こちら詳細見ていきましょう。はい、セット内容はねこんな感じになってます。これがね足、網ですね。はい、焼き網。